信仰、つまり禁断の地。は闇の王子。い。ラングリッサーの封印。このラングリッサーで。そうです。分かった。王子、洞窟内に魔物がいるようです。黙って通れるほど甘くはない。さあ進むぞ。注意して進みましょう。私の役目は王子を守る。行くぞ。ここは通してもらう。やるな。
魔物の縄張りに入ってしまう。仕方ありません。
降りかかる火の粉。我が命に従いその姿を現せ。